村老いて半額シールの花火かな。村老いて半額シールの花火かな。火山旅の句です。高齢化する過疎の村にポツンと立つ小さな店、花火を買って遊ぶ子供や若者も少なくなり、売れ残った花火には半額のシールが貼られています。本来はみんなでにぎやかに楽しむ花火だからこそ、活気を失った村の寂しさが際立ちますね。今日本のそこかしこに現在進行形で存在する風景に静かに向き合いました。